ートレース大村のプレミアム G1 第5回ボートレースバトルチャンピオントーナメント開催3日目の戦い BBC シリーズ選抜進出戦第4レースです。今日4レースから9レースまで6つのこの進出戦からは1着2着それぞれ6人が明日最終日のシリーズ選抜 A 戦 B 戦へ進むことになっています。第4レース1号艇田中慎一郎、2号艇石渡哲平、3号艇深川慎二、4号艇赤岩義雄、5号艇小池周平、6号艇森谷美穂、以上の6選手によって争われます。中枠2人のコース争い見られましたが、本番でもやはり枠なり1、2、3、4、5、6、そして4対2に分かれるようです。1コース1号艇田中慎一郎、2コース2号艇の石渡哲平、今シリーズのトーナメントセカンドステージ準々決勝戦まで進んだ2人、1、2コースです。3コース3号艇の深川慎二、そして4コース可動域には4号艇の赤岩義雄、ダッシュ戦は5番と6番2人で5コース5号艇の小池が角、大外6号艇の森谷美穂です。シリーズ進出戦の第4レース枠なり4対2の台形です。スタートしていきました。1コース1号艇田中、0台1人乗ってのトップスタート、あるいは2コースへこんでの3号艇という動きになっていきますが、まくり差し3号艇の深川入っています。3号艇1号艇ですが直線で1号艇の田中先行、追走3号艇の深川、その後は4番2番5番と3人が横並び、最後方6番で1周にマークです。スタートは前提正常、3番の内まで4号艇の赤岩迫っていきました。2番手争いになっていきましたが、3号艇の深川外前で先行、先頭は1号艇田中、追走3号艇の深川、そして3番手争いには現在2号艇の石渡、5号艇の小池で、レースは2周目第1ターンマークです。先頭1号艇田中、今1幕を旋回、続いて3番の外まで迫る勢いで5号艇の小池、握ったターンを見せました。体型は1番3番5番の順、後ろ2号艇4号艇6号艇の順で2周バックの中間点を過ぎていきます。先頭1号艇田中慎一郎、5、6艇身後ろを離しながら2周目第2ターンマーク、続いてくる3号艇の深川慎二、3番手に5号艇の小池周平、体型は1番3番5番の順、4番手からは2号艇の石渡、4号艇の赤岩、そして6号艇の森谷で3周1マークを迎えます。1周の1マーク深川のまくり出し強襲ありましたが抑えてトップに立ちました。1番の田中慎一郎、そして3号艇の深川慎二が2番手を構想、3番手に5号艇の小池周平、前は1番3番5番3艇抜けた体勢、最終ターンマークの旋回です。ラストターンマークトップ1号艇田中慎一郎返します。3連単1、3、5のオッズは 14.4 倍を示しています。第4レース、先頭1番田中ゴールイン、2着3番深川、3着5番小池、続いて2番4番ゴールイン、6番ゴールイン、